日本の伝統芸術の書道、外国で話題になる。どういう意味？真ん中はエムバペと読むと思います。エムバペは日本と何の関係があるの？それは日本の伝統芸術である書道です。日本では年の初めに新年に関係する言葉が書かれます。書道、小学生が書いた文字。友人たちが正月にふさわしい出来事を書き留める中、彼は正月とは全く関係のないエムバペのことを書き記した。エムバペは移籍期間の季語だ。お文字、エムバペ、初詣、おそらく彼はエムバペの移籍が季語と考えている。とても印象的で考えさせられます。この洞察力に富んだ視点を共有していただきありがとうございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価をお願いします。